の。はい。何ですか？そこに置いといてください。勝手にやりますので。まだいたんですか？これちゃんと終わらせてから先輩のデスクに置いときますので、ご安心を。え？いや、別に機嫌悪くなったりしてませんよ。っていうか、もともと機嫌悪いような顔してますので。何ですか？まだなんか用ですか？無自覚も大概にしてくださいよ。あ、いえ、なんでもないです。あ、部長、お疲れ様です。あ、いえ、先輩からは今仕事のご指導を受けておりました。あ、はい、お疲れ様です。嘘は言ってないかと。先輩から仕事を頼まれましたので。ちょっと誇張して言ったかもしれませんが、そんなことはどうでもいいんです。早く仕事に戻ってください。お疲れ様でした。お疲れ様です。お疲れ様でした。あ、何ですか？昼間頼まれた仕事なら、デスクの上に、そうじゃなくて、二人で話がしたい？何ですか？要件なら手短にお願いします。帰って夜ご飯作らなきゃいけませんので。なんで怒ってたのか？わからないんだったらいいです。
ああ、もう。なんで、わからないんですか？先輩が、今道さんと、そんな、ストレートに言われると、気恥ずかしいものがありますが。そうですね。私は、今道さんに嫉妬してます。今も。心の奥が燃えるように熱いです。今道さんばっかり、先輩に頭撫でてもらってて、その、羨ましかったんです。いえ、別に、先輩が謝るようなことじゃないですよね。私、先輩の正式な彼女でもないし。でも、心が変なんです。もやもやするし、仕事もはっきり言って手につきませんでした。終わらせましたけど。なので、私の頭も撫でてください。すみません、顔がつい緩んでしまいました。これからは今道さんじゃなくて私の頭、私だけの頭を撫でて欲しいです。